暑い普通に。ね、25度暑いよね。なんでこんな暑いのかわかんない。なぜかめっちゃ暑いこの部屋。ま、窓開けてもなんか全然温度変わんなかったしな。ずっとこの温度なんだけど。明日から寒くなるの？嬉しいわ。この部屋も寒くなったらいいな。暑いんだけど、ほんとずっと暑い。髪色黒く…いや、してないよ。行ってない病院。こないだ行ったからな。そ、で、そんなに月1ぐらいでしか行ってない。まだ行かないね。我が家は24度？あんま変わんないじゃん。1度しか変わんない。25度この部屋。ちょっと暑いんだけどこの部屋。長袖着れない部屋だと暑い。暑いもん。長袖着たらちょっと着れない。暑い。長袖着たら多分エアコンつけたくなっちゃう。風呂上がりか。風呂上がり、風呂上がり、風呂上がりだから合ってる。月一はお金かかる病院。え、そんなもんじゃない。月一じゃない、大体そんなもんじゃない。もっと行く人は行ってると思うけど。B 公演完璧。 B 公演はね、まあどこまでユニットまでやったから、ちょっとその続き今日ちょっと確認して、全部一応確認だけして一旦寝て、明日またちゃんとやる確認だけ。そう、今日全部終わらせて。今日ゲームしてないよ。昨日したけど、昨日、うん、昨日っていうか、まあ、日付は終わってたから今日か。今日、うん、うん、昨日深夜にやってた。ランク上げたくって、ルーキーから早く上がりたくって。今ブロンズ4になった瞬間やめた。ルーキーもう終わった。石強い人、上手い人が多いからさ、すぐ上がれる。いや、扇風機こっちに置きたいな。ランク上がるの、ルーキーは、あ、もうなんかすぐ上がれる。だってマイナスがないから。すぐ上がれるし、通気量気はマイナスがなくなくってすぐポイントもたまる。すごい。
ロンズはあるけどルーキンない。ロンズまであげたけど、次ビコイン終わったらやろうかな。ちょっとビコイン終わるまで練習しなきゃだから、終わったら。この手破れてる、破れてる。ちょっとテープくっつけとこう。ビリっていきそうだ、びっくりした今。何もことはつって他人の違い、でも自分全く何もしてないわけではないけど、出してるのは出してる、ゼロダメではないけど、そう周りがさ、ルーキーの人となかなか当たらない、シルバーとかの人と、シルバー大体当たることが多かったから、シルバーブロンズよりもシルバーが多くて、それは上手いからシルバーにいる人ルーキーの人は時々しか当たらなかった、仲間に来たのがね、シルバーが多かった。でもピシノがダメージ出せてる気がする、見てないけど平均ダメージとかまだ気がする。平均ダメどのぐらいなんだろう、上がってる気がするけどな、スイッチの時よりは。でもあれでどら焼きさん、どら焼きさん買ってきたら食べれない。どら焼き美味しいよね、私も今日食べた。あ、食べるの楽しみか、まだか美味しいよ、あの普通のあんこの方も美味しいし、栗の方も美味しかった。トリュフ？何それ？知らない。わかんないや。流行ってるやつ？最近。スイッチにはシルバーでもね、 PC わかんないな、でも私今ルーキーだからさ、シルバーめっちゃうまい、シルバーの人。スイッチだとさ、プレステとスイッチの人と当たるんだけど、 PC の人とは当たんないから、基本 PC の人のうまく感じる、気のせいかな、わかんない、あんまわかんないけどうまい人うまいけどね、シルバー、CS の方の、私そこまでだからな。
きなケーキ、好きなケーキ、好きなケーキってもタルト系のケーキが好き。普通のケーキも好きだけど、なんかスポンジ生地のケーキも好きだけど、タルトが好き。フルーツタルトとかさ、タルト、タルトが好き。タルトが好きだね。何十万のおかげで PC 買う人がちで、やっぱそうだよね。確かにゲーミング PC なんてね、ゲームしないんだったら普通のパソコンでいいしね。モンブラン好きだよ。生クリームと紅茶は好き。いや、紅茶は嫌い。生クリームもなんか物によるなんか重ための生クリームと軽い生クリームがあるじゃん。軽い生クリームの方が好き。生クリーム嫌いなわけではないんだけど、別に。でもなんかそんな大量に食べれないってだけ。生クリーム大量に食べるのきつくない？重い生クリームだと余計に。別に嫌いなわけではないんだよね。生クリーム普通に好きだし。でもなんか大量には食べれないってだけ。軽い生クリームの方が好きだな。どっちかっていうと。紅茶は嫌い。焼きはあんこカスタード。たい焼きはいつもカスタード買っちゃうな。カスタード、カスタード好き。カスタード買っちゃうけど、あんこも好き。どっちも好き。でもいつも買うのはカスタード。よく焼くっていうか、なんかこのぐらいのさ、秋とかの時期になったらよくっていうか時々か、そんなよく行かないわ。時々行くたい焼き屋さんがあって、そこその秋限定でさ、栗あん売っててさ、栗、それいつも買う。栗美味しいよね。栗のたい焼き、それが好き。つのかき氷あんま好きじゃないや、私。塩ケーキあんまり。いや、塩ケーキ好きだよ。塩ケーキ美味しい。スイーツそんな苦手なやつ。ドライフルーツはそんな好きじゃないかな。酸っぱいドライフルーツ、普通のフルーツの方が好き。ドライフルーツより普通のフルーツがいい。ドライフルーツ、何があるかな。紅茶と、紅茶系のなんかパウンドケーキとかあるじゃん。紅茶のパウンドケーキみたいな。紅茶あんま好きじゃないから食べたことない。そんなもんかな。特にスイーツで嫌いなのないかも。でもドライフルーツが乗ってるケーキあんま時々しか見ない。このぐらい。元は沖縄っぽいって言われる。言われたことないな。初めて言われたかも。言われたことないです。ぽい。ミルクティーとストレートティーどっちも。ミルクティーはタピオカ屋さんのやつだったら飲める。普通の売ってるやつはどっちも飲めない。タピオカ屋さんのなんか飲みやすいんだよね。紅茶感が薄い。でも紅茶が入ってるのは基本どれも無理だけど、タピオカ屋さんのやつはいける。あとスタバのも美味しかったな。スタバのなんかほうじ茶ティーラテ、ほうじ茶だけどそれは美味しかった。なんかタピオカ屋さんっぽい、タピオカさんのほうじ茶ミルクティーみたいな感じ。だからなんかそのさ、こう紅茶なんていうの、紅茶感が薄いみたいな。タピオカ抜きにしない、入れる。タピオカ屋さん行ってタピオカ抜きしたことないや。タピオカが食べたくて行ってるから。
紅茶、紅茶アイス食べたことない、わかんない、なんか紅茶系のそういうお菓子食べたことないんだよね。紅茶が好きじゃないから買わない。タピオカ最後に飲んだらめっちゃ前だな、めっちゃ前、あでも今年飲んだ、今年いつだったか忘れたけど夏ぐらいに行った記憶がある。なんか公園の前にタピオカ行った記憶がある。黒糖ミルク頼んだ、その時は。紅茶ミルクティーはね、紅茶入ってない紅茶入ってないけど、なんか紅茶と近い感じの味がする。それにほうじ茶の風味足した感じ、入ってないんだけど似た感じ。タピオカドリンクホットもあるよ。ホットだとね、なんかタピオカがもっとトロッとする感じ。この種類見てたら猫に興味ちゃって喋りかけてやばい猫びっくりしちゃうってや面白サラダで飲んでるイメージだった。えタピオカ、あホットの、あでもホット、確かに熱すぎるストローで飲めないよね、わかる。なんかめっちゃ前にホットのタピオカ飲んだ時にストローで飲もうとして熱すぎてびっくりしたことある。これ飲めないわって思っちゃったちょっと冷めるまで待った、その時飲めなかった。ホットのタピオカあるよ、あるある。どこで飲んだかな、私ジアーレとかかな、めっちゃ前でも何年か前。あんまでも飲んだことないけど、ホット何回かしかない。でもなんか温度選べる、なんかさ選べないっけ、お店によってかな。チアリ選べなかったっけな、忘れちゃった。あんま頼まないからホット。確か選べるはず。スタバとかもだっていけるもんね、あったかいの。なんか暑さ選べるじゃん、言ったら。自販機のおしるこない気がす、え、あるかな、あんま記憶がないや、あんまない。スタバあったかいの飲む時ストローもらったりもらなかったりだな。そうなんかまだスタバのやつ熱くしない限り、なんて普通にストローで飲める温度だから、ん違うっけ、ストロー違ったっけな、なんか忘れた。あんま頼まないでもほっと基本アイスのやつ。でも選べるよ、なんか温度ちょっとぬるくみたいなのできる。スタバもそのタピオカ屋さんのホットも基本できる確か。そんなに覚えてないんだけどタピオカ屋さんあんまホット頼まない。スタバも言ったらなんかしてくれたはず、忘れた。なんかでもあるよそういうの、忘れちゃったけど。
前髪切ってない。もうちょっともうちょっとそろそろ切るけど、でももうちょっとまだいいかなって感じ。もうちょっとだなもうちょっと。マックのストローも紙ストロー、あ、紙ストローになるんだ。最近どこも紙ストロー乗ってきてるよね、少しずつ。なんとにしてください。いや、そういう頼み方じゃなくて、なんかあるんだよね。なんて言うんだっけな、なんかぬるめみたいな、こう何度っていうさ指定じゃなくて、そう。スタバなんだっけな。ぬるめみたいな、なんて言うんだっけ。今度なんかなんて言うんだっけ、なんか、あ、厚めにすることもできるらしい。ぬるめ、できるんだよ。そのなんか何度っていう設定、なんていう、何度にしてくださいって感じじゃなくって、こうぬるめでみたいな、そんな感じで頼むことできる。なんか変なアプリ開いてた今。もうないか。いつで一番長い髪って記憶した。え、もういないかな。地毛がってことだってしょ。地毛、ひーちゃんエクステだけど、ひーちゃんの方が多分長い。エクステを入れるんだったら、地毛でだったら私の方が長いと思うけど、わかんない。もっといると思う、長い人。わかんないけどわかんないけど、ロングのメンバー結構多い。短いメンバーもいけるか、短いメンバーもいける、長いメンバーもいいしね。多分ね、多分長いな、わかんないけど、そんな横に立って比べたりとかしないからわかんないけどわかんないけど、多分いる。成人式終わったら忘れ、あ、わかんない。その時に切りたかったら切る感じかな、わかんない。その時に切りたかったら好きだけどな、ショートも切りたければ、わかんないや。1月でもそろそろだね、成人式終わって1月終わって、わかんないや切りたかったらかな。したい髪型はあるんだけど、ずっとしてないからな。結局わかんない、するかショートのウルフにしたいんだけど、なんかめっちゃがっつりなウルフじゃなくって、ナチュラルなウルフしたいんだけど、わかんない、するかその時にしたかったらかな。この間の羊が良きだった、え、本当？
じゃあまた今度しよっかな。じゃあいつか。でもあさって伸び越えの髪型何も決まんなかったらそれしようかな。他にしたいのがなければ。じゃあ何も決めてないからまだ何するか決めてない。ショートのウルフ可愛いよね。ウルフ可愛い。でショートカットも可愛い。女の子のショートカット。ロングも好きですけど。でも長いのも可愛いしな。わかんないや。するか。その時にしたければだけど。わかんない。その気分が変わってるかもしんないしな。やっぱいいわってなってるかもしれないし分かんない。とりあえず成人式終わってから考える。また色とかも見てみたさる。髪色？髪色か。今んとこなんか他の色染める予定はないんだけど。確かにインナーとか可愛いよね。でもねウルフにしたらね襟足を別の色に染めてみたいんだよね。インナー？インナーカラーみたいな感じで。ウルフにもししたらね。そもそもするかわかんないけど。みたいな。でもウルフ襟足金可愛くない？金白みたいな。ああいう金髪みたいな白。あのインナーカラーだけね。表面は暗めでみたいな。可愛いなと思うけど、そもそもするか分かんないや可愛いなっては思うけど。可愛いけどな。勇気が出ないかもしれない。着るバッサリ着ることになるじゃん。着る勇気が出ないかもしれない。あの似合わなかったらさ、今さエクステとかがあるからさ、エクステつけるでもいいけど。そう勇気が出ないわでショートしたことないんだよね。ボブしかしたことない。今まで一番短いのが顎下ぐらいの部分。可愛いんだけどな。ちょっとどうだろう、似合うかが分かんないしな エクステ洗う時大変。あ確かに、乾かすの大変って聞く。エクステそうしてるメンバーとかからさ、エクステなんかなかなか乾かないみたいな。そう今の状態でエクステはつけないけど、もし切って似合わなければエクステもありだとは思うけど。どうしようかな。長めのウルフ、確かにそれもありだね。長めのウルフどうしよう。まあでもとりあえず成人式まではバッサリ切らない。こう伸ばすつもり。成人式はなんかヘアアレンジしたいからそうだね。伸ばすとさ、ほんと切るタイミングをなんかどうしようってなっちゃう。なんかこうバッサリなんだ、ここぐらいもなんか片下とかだったらさまだ切る勇気つくけどさ、めっちゃバッサリじゃんショートだったら。だからさどうしようってなっちゃう。切りたいけどみたいないや似合わなかった時がさ、こう前にしたことあるんだったら想像つくけどな、したことないからさ余計にね迷っちゃうよね。確かに想像つかないよね。私もそんな想像つかないもん最近してないから。最近ずっと長いから。一番最後に短く切ったの、でもそれでも片下だしな。全部片
上できたのめっちゃ前、中学生ぐらい。正式は髪の毛ショートにする子めっちゃいました。やっぱみんなそうなのか。確かに結構いそう。確かに成人式終わったし着るかみたいなやっぱあれだよね、成人式は長い方が。ショートも可愛いけど、短いのも可愛いけどさ、アレンジが少ないじゃん。ヘアアレンジできるアレンジが長いといっぱいあるしね。どうしようかな、成人式終わってから考えるか。終わってからすぐ来そうだけども、すぐ来そうだわ。あともう3ヶ月もないもんね。うん、早い。逆にエクステして成人式ハイアレンジする人、ゆきちゃんとかしてなかったっけ。ゆきまる、あのゆきちゃんしてなかったっけ。もっとエイトの卒業しちゃったけど、原本ゆきちゃん、確かなんかエクステつけてた記憶があるんだけど、成人式の時。成人式だからなんかしたい髪型があってエクステつけたって言ってたよな、何年か前ね、言ってた記憶がある。確かにそれもありだけどね。いやでも地毛がいいな私は10歳の後20本だけ髪の毛そういう20本だけ逆にダサそう20本シロップ一緒に食べに行ったゆきちゃん、そうそのゆきちゃん、それですね。なんか小籠包がすごい食べたくなっちゃってさ、この間小籠包買った、冷凍の小籠包まだ食べてないけど食べたくって冷凍の小籠包買っちゃった今冷凍庫に入ってる。今どのくらいわかりづら。でも結構長いは長いけど、言うほどここが、まあでもいろんなヘアアレンジができる長さではある。そう、小籠包買った冷凍のやつ。お店のやつもいいけどさ、お店いつ行けるか分かんないから冷凍のやつ買った。なんかね、レンジでチンして焼き小籠包でさ、オーブンでまたレンジ温めてオーブンで焼くみたいな感じ。それかオーブンでちょっと長めに焼くかみたいな。小籠包が食べたくなって中華街また行きたい。一回しか行ったことなくって今までで、楽しかったからまた行きたいな。中華街横浜、うん、お前も小籠包、焼き小籠包食べた。成人式のヘアレンジ楽しみ。何にしよう。成人式のヘアレンジも決めてない。なんかあれだね、調べたら出てくるかな、いっぱい。成人式の成人式ヘアレンジみたいな感じ、インスタとかで調べたらいっぱい出てきそう。調べてみようかな。決めてない。確かにそろそろ決めないとだよね全然決めてないんだけど、やばい。なんかこういう感じにしたいとかも決めないと。あ、そう、冷凍のやつある。焼きの焼き小籠包も
女の子ってかなり前から決まってるイメージ。いやでもこんなもんだよこのミスさんもあんま決まってないみたいな感じだった、この間話した時このね、めっちゃ決めてる子もいるだろうけど、結構前から。蒸すイメージ、シャロボ確かに。でも蒸し器のないからな。でもあのさ、その冷凍のやつ買って後ろにさ調理方法みたいなの使えてて、レンジとオーブン使うやつか、オーブンだけみたいな。蒸す工程なかった。から大丈夫そう。いや蒸し器あったかな家に。なんかお母さんが毎日あんまり作ってて記憶あるな、相当前にあるのはあるのかじゃあ。あるけど全然使ってないわなんかさホットプレートでさ小籠包作ってるさやつとか時々見たりするんだけど、インスタで。あれ美味しそう。やったことはないけど、たこ焼きのさプレート使って、ホットプレートの楽しそう。あれやりたい。あれテレビの政治キャラとして着物色を選べる、選べるんじゃないの、選べるかと思ってたんだけど、え、わかんないや、ちゃんと聞いたわけではない選べると思ってた。分かんないな。ああ選べるらしい。いつぐらいに選ぶんだろう、まだ何もやってないよそういうの。いつぐらいにやるんだろうね、分かんないや。おちゃんも何だって周りしたしからさ、仲いいよ。こないだミスターと出かけたよ普通に仲いいよ仲いいですこないだしないで、あれ平手ゆきちゃんはあんま喋ったことないかも。こないだ入ってきた17期の子、同い年なんだけど、あんまあの話す機会がない、会う機会がないからあんま小籠包と色かぶらないように。あ、どうなんだろうね。でもかぶりにくいとは思うけど、少ない、そんな人数めっちゃいるわけじゃないからさ。だって私、ミサ、カレンちゃん、初ヒカルさ、平田ゆきちゃんでしょ、6人、少ないよね。ちょっとあの去年とかよりかは、去年多かったイメージがある。かぶりにくそうだから。そう、ミサのインスタの写真、あれがコロナで一緒に出かけた時の写真、私のも今度載せるわ。あ、またね、またインスタ投稿するの忘れてた、やばい、ずっと忘れてる。ツインテールのやつ載せようと思ってたのに、今日も覚えてたのにな、また忘れてたわ、やば、載せなきゃずっと載せてない。
今からうち載せれない、携帯変えないといけない、今から載せるんだったら配信する携帯。こっちで写真がないから投稿できない、今できないや、携帯配信する玉使えないと投稿できない。ちょっと明日覚えてたらちゃんと載せよう。すぐ忘れるからな、これ。配信終わったら、ちょっと配信終わったらもう12時過ぎちゃうし、遅いから載せない。12時過ぎてあんま投稿したくないから。遅い時間はね。でもちゃんと投稿するから。投稿する。配信後に載せない、明日かな、明日覚えてたら載せるわ。あまり遅い時間に SNS 系更新したくないんで。でも夕方ぐらいに載せたいんだよな、 SNS 更新する時間。夕方ぐらいがいい。夕方ぐらいに投稿しよう。今日覚えてたんだけどな、そのお風呂入る前に覚えてして、でもお風呂入りたかったから、お風呂入った後に投稿しようと思ってたら忘れてた、お風呂入ったら。普通に配信始めちゃったって今思い出した。覚えてたんだけど、明日にはどこしよう。早く投稿しないと時間が空いちゃう、もっと空いちゃう、もう1週間経ってない。入る前にどこにしよう。いやもうね、先にお風呂入りたかったんだよね、早く配信始めたかったから、お風呂入った後に配信しようと思ってたから、早く入りたくてお風呂。でお風呂入る直前ぐらいに、あの投稿してないわと思い出して、もうお風呂入ってから上がったら投稿しようと思ったら忘れてた。4時起きだけど配信全部見ちゃった。4時起き早っ、早く寝な。早く寝なよ。早すぎ、4時って、4時やば、もうあとちょっとしか寝れないじゃん。PC でゲーム始めましたよ、やってるよ今も。今も違うな、始めてる。今もちょっと違う。でもあのエペずっとやってる。エペ以外も入れてるけど、アプリあんまやってない。
けどね、ランク上げたいんだよね早く。昨日ルーキーからブロンズに上げて、そっからやってない。公演終わったらまたやる。55分ありがとう。13位からランキング見ます。13位、 WY とマーク影の守護神さん、ありがとうございます。12位、七田さん、ありがとうございます。11位、筋肉愛好家さん、ありがとうございます。次10位、香港の春もアットマーク京香さん、ありがとうございます。次9位、まるさん、ありがとうございます。8位、まさむねさん、ありがとうございます。7位、やすのりさん、ありがとうございます。6位、しんさん、ありがとうございます。5位、とわさん、ありがとうございます。4位、バトニーさん、ありがとうございます。次3位、ジョークスノーさん、ありがとうございます。次にフロマンさん、ありがとうございます。そして1位、あ、なんか変わってるランキング、待って、あ、でも、違うんじゃないかと思うから。で1位がロボーナさん、ありがとうございます。ありがとうございました。誰かさっき読んでなくってランキング言った方いるかな、ちょっと待って、分かんなくなっちゃった若干変わった。誰かな、ちょっと分かんないわ。ありがとうございました配信。明日は、明日レッスン行く前にショルームしたいけど、起きれたらだな。午前中だな、レッスン行く前だったら。午前中できそうだった、無理そうだったら午後2回やろう、帰ってきてから。レッスン行く前、午前中何時だろう、9時、9時、8時半とか9時、そこらへん、まあ分かんない、そこらへんかな、9時とかかな。じゃあ何時に出なきゃいけないか分かんない、まだあれも悪い、確認してない。できそうだったらね、時間があれば、準備が終わって時間があれば、無理だったら帰ってきてする。レッスン終わって帰ってきてからしよう。で夜に1回かな、リコーの練習もしなきゃ明日は。できそうだったら2回かな。ちょっとビコンの練習が言ったより終わんなかったら1回にしよう。そうしとこう。朝早く起きれたら、で準備が終わったら午前中やるかも。早く起きて準備が終わってたら行く前に、時間もなかったらやめとこう。いや、美公演楽しみだけど、なんか1ヶ月ぶりとかだからさ、ちょっとなんか緊張しちゃうわ。1ヶ月ぶりだから、ちょっと間が空いちゃったから緊張しちゃうわ。あ、そうだ、最前列、確かに楽しみですね。あとちょっとだ。
じゃあまた明日は朝起きれたら午前中に1回やって、無理そうだったらレッスン終わって1回やって、夜1回やってかな、多分2回する、多分そんな感じで。じゃあまた明日の配信で、ありがとうございました。また明日、おやすみなさい、バイバイ、おやすみ、ありがとうございました、おやすみ、バイバイ、おやすみ。